長時間お待たせをし申し訳ございませんでした。小動物と接触いたしました踏切まで速度を落として運転します。また踏切通過後は踏切の状態また線路の状態を指令所に報告いたしますため一旦止まります。たびたびお待たせをし申し訳ございませんが何卒ご了承くださいませ。ありがとう。あと1匹ある。スリーパーの進化系。現在運転士が指令所へ報告を行っています。運転再開までもうしばらくお待ちください。何しよう。最後僕で終わらせるけど。動きますのでご注意ください。たびたびお待たせをし申し訳ございませんでした。次は高槻に停まります。高槻を出ますと新大阪、大阪、尼崎、芦屋、三宮の順に停まります。次は高槻です。怖い。